ナオミ。いる。さっき私を襲った何かが。保健室って書いてあるけど、ここさっきまでと全然違っちゃってるよ。頭痛い。お兄ちゃん苦しい。二人とも鼻血が出ているぞ。わかった、そこで待っててくれ。なんだ、窓という窓に子供の顔と手が浮かんでいる。マチコだって開いてますよ。お入りなさいな。俺のか。俺もいつの間にか鼻血が出ている。ここに長いは危険だが、きっと何かがある。夏休みには皆さんで遠足に行きましょうね。呪ってやる。許さない。殺してやる。よくも幸子、よくも私を。なんだ、体が動かない。金縛りか。さっちゃんは私の自慢。私のために何でもしてくれる。ダイアリー、日記か。11月19日、私は死んだようだ。待て、おかしくないか。許せない、許さない。殺してやる。よくも幸子、よくも私を。
やばい。サトシ、ラオミ、ユガ、立て、ここを離れるぞ。今日も子供たちとたくさん会話をした。この学校の児童たちはとても健やかにすくすくと育っている。低学年の子たちの情操も穏やかで、父兄の方々にいっぱいの愛情をかけてもらっているだろうことがよくわかる。私も負けないように幸子をしっかりと愛してあげたいと思う。今日は幸子の7歳の誕生日。放課後、一緒に夕食を食べに行くことに決めてある。プレゼントの猫のぬいぐるみ、喜んでくれるかな。一日の仕事を終え、3階の資料室で書類の整理をしていたところに、校長先生が訪ねてきた。しばらく話をした後、先生は突然後ろから近づいて、私の体を捕まえ、恐ろしい力で押さえつけて、私の衣服のボタンを外し、恥ずかしめる。いつも悩みを聞いてくれる優しかった校長先生と同じ方とは思えない、とても恐ろしい方だった。私は驚いてしまった。自分に何が起こったのか、わからなかった。私は体を曲げ、必死で逃れた。資料室から出たが、先生は追いかけてきた。階段を降りて踊り場を回った私を、先生は後ろから強く押した。目の前に、1階の床が迫ってきたと思ったら、体が動かなくなった。だらしなく床に這ったまま、頭から血がたくさん出た。後で拭くのが大変だ。失禁もしていた。みっともない。でも目の前で大事な声が聞こえた。私は我に返った。幸子が見ていたのだ。私を迎えに来たのだ。先生は幸子に近づいて、何をする気なのだろう。やめてくださいと叫んだが、私は死んでいて声が出なかった。幸子が小さい体で逃げたが、先生はすぐに追いついた。そして私の目の前で首を絞めて殺しやがった。なんとひどい人だろう。先生は
私の服の乱れを直し、幸子の体を地下室に運んで埋めてしまった。私のことはただの事故にして、幸子は遺体を隠して行方不明にしてしまうつもりなのだ。自分は悪くないことにするのだ。許せない。案の定だった。校長先生は私の死んだ理由を不注意の事故死と押し通して、幸子のことは何も言わなかった。私はとても悲しくなった。保健室の私の机に知らない人が座っている。私の代わりの保健医だろうか。でも子供たちは誰も来ない。きっと人気がないのだ。あ、だんだん理性を失っているのか。私はどんどん消えて、私でない黒い意識が私の中に入ってきている。嫌だ。これは幸子の母親か。かわいそう。ああ、そうだな。気の毒だ。待って、なんかおかしいよ。日付が、幸子が生きていたのって1973年の児童殺害事件の時でしょ。そうだな。この日記だとさらに20年前の話になっている。どういうことだ。保健医吉江の死後日記は無念の死を遂げた女医の悲痛な思いを書き連ねたものだった。自爆霊となった彼女は続けて日記を書く出来事が亡くなってくるのだ。そこからしてやるといった感情の殴り書きが並んでいるだけだった。なんだ、このページから開かない。さっちゃんは私の自慢。私のために何でもしてくれる。寂しい私のためにいっぱい人を殺してくれる。子供をいっぱい送ってくれる。みんな大好き。やめさせなければならない。こんなことで喜ばない。幸子をやめなさい。あいつの一族は許せない。つらいまで戦ってやる。あいつらの脳に直接訓練を焼き付けてやる。なんということだろう。20年も前に私と一緒に死んだ幸子は今、生身の体で存在している。子供たちを殺めて、魂を私の元へ送るなんて、そんなことで私は喜ばない。幸子、ここへ来て。私と話をして。幸子は6人も殺めてしまった。しかも神隠しと呼ばれるほど完全に足跡も消している。
の子に一人で子供をさらってきて殺害するなんてことはできない。あの男を使って誘拐させてやる。サチコ、やめて。サチコ、やめて。殺したいから殺してる。いつの間にか死ぬ。生きている人って腹が立つのに、私たちは殺されたの。絶対殺してやる。だから殺すんだ。許さない。もっと殺せ、もっと殺せ、もっと連れてこい。さっちゃんのおかげでもう寂しくない。今日また三人も可愛い子供を送ってくれた。さっちゃんは私の自慢。私のことはもうわからなくなっているけれど、あの子を私は愛してる。学校が廃校になった。校長が飛び降りた。まあまあ、皆さんでお歌を歌いましょう。楽しい歌がいいですね。ざまあ、汚い死に方だ。さっちゃんは学校の中を歩いて、誰もいなくなった学校の中、面白がって入ってくる奴を殺すんだ。あの子は私と思うんですよ。喉が渇いて仕方がないんだね。なんてこと。幸子は母親に、母親を寂しがらせないために子供を殺して霊界に送っていたのか。そのうちに心が壊れて、あんな状態に。この母親の霊も、きっと、本心では幸子の暴走を止めてほしいと願っているはずだよ。うん。そうだな。どうすればいいのかわからないけど、幸子の心を解くためには、この学校の校長も鍵を握っていそうだな。別館に確か校長室があったはずだ。屋上から飛び降りて、おそらく天神小学校の校長だな。やだ。いいか、見るな。これって、成仏できないから何度も何度も死に続けているんだ。なんてこと。あれはなんだ。鍵みたいに見えるけど。ああ、どこかの鍵だな。取ってくれ。
大丈夫だ。慎重に行く。取れたぞ。なんだ、小さいな、この鍵。机か何かのか。うん、サトシ、早く戻ってきて。なんだここは。そんなつもりはなかったのだ。ただの一時の気の迷いだ。あいつが悪いんだ。あんなことであんなに驚く方がおかしい。寒い。何この張り紙の数、異常だ。校長は死ぬ間際に精神を病んでいたって話だったからな。あいつが悪いんだ。そんなつもりはなかったのだ。なんだ、机の引き出しに鍵がかかっている。そうだ、さっきの鍵で。よし、開いたぞ。何これ。お兄ちゃん、嫌な予感がする。いいか、見るな。どうしたの？何？毎晩夢に出てきやがって。こんなに私が罪を悔いているのに、どこまで私を苦しめるんだ。分かっているよ。お前は本当は死んではいない。死んだふりをしているんだ。だがね、私には立場があるんだ。お前にあのことを誰かに喋らせるわけにはいかないよ。悪いが、喋れないようにさせてもらうからね。この
前が夢枕に立つたびに、また殺しに来てあげるからね。しなくなったからびっくりしたよ。あ、すまない。嫌な記憶を見た。お？これはおそらく幸子の舌だ。え？心を病んだ校長が。ヨシエの事件を誰かに喋られては困るって。サチコの亡骸を掘り起こして、舌を切り取ったんだ。ひどい。これをサチコに返してやろう。きっと探しているはずだ。サチコに。